こんにちは。日本の戦国時代で最も有名で信長の野望の代名詞である織田信長。その活躍もさることながら、あだ名、地名まで様々な彼が付けたとされる名前が残っています。信長は、付けた名前に独特のセンスを持っていました。この動画では、その信長の名付けた、そのあだ名や名前を逸話を交えて紹介していきます。この動画を見れば、信長の名付けのセンスは普通ではなく、より信長が好きになるかもしれません。よかったらご覧ください。猿について。漫画やアニメ、ドラマなどを見ると、信長が秀吉のことを猿と呼んでいるシーンをよく見ます。しかし、信長の実際の資料では、信長が秀吉を猿と呼んでいたという表記はどこにもありません。猿という呼び名は、世間一般の人たちからでした。書物の太閤租世記では秀吉の幼名は、猿、とされています。さらに秀吉の関白就任の際に京都での落書きで、どこの馬の骨かわからないような猿が関白にと皮肉から広まり、猿になった。山王信仰の日吉大社では猿が神の使いとして縁起が良かったので猿とされたと言われています。秀吉の家臣である松下幸綱は変わった猿を見つけた。猿だと思って近づいてみると人だった。人だと思って見たら猿だった。と秀吉を初めて見た際にこう述べたと伝わっています。朝鮮の史書、張飛録では、秀吉に対して顔が小さく色黒で猿に似ていると記載されています。秀吉は自分が猿と呼ばれていたことを気に入っておらず、京都で落書を読んだ人物や猿と呼んだ少女すらも捕らえて打ち首にしたという話が残っています。なお、秀吉公認の天下の歌舞伎者である前田慶次が秀吉の前で猿芸をしたという話は有名ですが、実際のところ猿芸はしておらず、創作のようです。信長の秀吉へのあだ名。信長の秀吉のあだ名はいくつかあります。一つ目は、有名なハゲネズミです。自他ともに認める女好きの秀吉は、妻がいるにもかかわらず浮気をしていました。見かねた信長が、秀吉の妻のねねに送った激励の書状にハゲネズミと記載されています。書状の内容は、こちらの通り。現代風に訳しましたが、原文は公式文章を意味する、天下布武の朱印が押されていて、信長の気遣いも見れる丁寧な文章になっています。ハゲネズミは、実際のネズミよりも毛が薄く、産毛のような体毛であることが知られています。秀吉はハゲではなかったものの毛が薄かったとされ、こう名付けたのかと思われます。また、秀吉は信長から、六つ目と呼ばれていたことで知られています。秀吉は、先天性多視症で通常は5本である右手の指が6本指であったことが知られています。前田利家の伝記、国祖遺言によると、秀吉は、前田利長、蒲生氏郷、金森長近ら3人を聚楽台に集め、信長から自分は、六つ目と呼ばれていたことを話されていたという記述があります。六つの指などの多視症は、手では出生1000人に対して1から2人、足では出生2000人に対して1から2人ほど見られます。秀吉は気にしていなかったとありますが、現在、残っている秀吉の多数の肖像を見ると、どれも右手の指の部分を扇子などで隠しており、多少のコンプレックスはあったと推測できます。信長のあだ名。信長は自らを第六天魔王と名付けたことで有名です。第六天魔王は、インドの釈迦が発端の仏教の敵である魔王のことです。第六とありますが、翼天の最上階に位置しており、閻魔大王などよりも一番偉い魔王とされています。ルイス・フロイス書簡によると、武田信玄が信長に宛てた書状で自らを仏教の天台宗のトップという意味を込めて、天台の座主沙門信玄と署名したと伝わっています。この突拍子もない信玄の署名に対抗して、仏教の敵としての意思を示すために自らを、第六天魔王、信長、と署名したと伝わっています。一説では信長が自称したのではなく、過去に足利義教、細川政元なども比叡山を焼き討ちにして仏教徒から第六天魔王と呼ばれていました。そのため、叡山を焼いた信長もそう呼ばれたとも伝わっています。信長の光秀へのあだ名は、金貨頭で、現在の言葉にすると、金冠頭です。
みかんの一種である金柑のように頭に艶があり、ツルツルであったことから金柑頭と名付けられました。信長の家臣だった稲葉一徹の子孫らが書き残したとされる稲葉家譜には、光秀が皆の前で信長に萩を暴露されたことを恨んだために本能寺の変で信長を討ったと記載されています。実際のところ、光秀が確実にハゲていたという確証はありません。しかし、信長にパワハラを受けており、ほぼ頭部に向かって殴られていたということは、稲葉家譜以外にも共通しています。一説では、光秀の光の下の部分と秀の上の部分を取って合わせるとハゲになるのでハゲであったという説もあります。信長の佐久間信盛へのあだ名。信長の織田の宿老でもあった佐久間信盛へのあだ名は、大塗山です。1573年、越前の朝倉攻めの際、信長は敵軍が撤退したら追撃せよと信盛に命じました。後に朝倉軍は撤退しましたが、信盛は気がつかず、みすみす朝倉軍を撤退させてしまいました。その際、口答えしたことで信長の怒りをさらに買い、信盛が陣取っていた大塗山が信盛のあだ名になりました。この大塗山は、信盛以外にも、ぐずぐずした人、のろまという意味で家臣に対して信長が使っていたとされています。信盛は、三方ヶ原の戦いや本願寺攻めにも失敗し、後に信長から高野山に追放されました。信長の弥助のあだ名。信長に仕えたとされる弥助も信長が名付けたと伝わっています。弥助はアフリカの南東部に位置しているモザンビーク出身の黒人です。宣教師の奴隷として来日し、信長に気に入られて家臣になりました。弥助はモザンビークの八尾族出身であったため、八尾族の頭の一文字の矢と、当時の日本名でよく使われていた、つけという文字を組み合わせて弥助と名付けた話が伝わっています。また、弥助の本名が弥助であったとされており、それを日本風にアレンジして弥助になったともされています。弥助は、大柄で十人力の怪力の持ち主で信長の護衛を担当し、本能寺の変でも一緒にいたとされています。本能寺の変で弥助は捕まり、南蛮寺に送られたとされていますが、信長の首を持ち帰り、その首を元に信長のデスマスクを作ったという説もあります。信長の長宗我部元親へのあだ名。信長は家臣だけではなく、武の大名にもあだ名をつけました。有名なものだと四国を統一した長宗我部元親です。信長は、元親を鳥鳴島のコウモリと名付けました。これは、当時、わずか10年ほどで四国統一まで迫ろうとした元親に対して、周りに対した敵がいない島の大将が良い気になっている井の中の河津屋を山の大将という意味合いに近い信長の皮肉が込められているあだ名です。こうして信長は、元親と同盟を組み、元親の四国の領土の拡大を許したと伝わっています。その後、元親はさらに勢力を拡大、阿波と讃岐を制圧し、コウモリと言えないほど想像以上に強くなってしまったので信長から同盟を破棄されています。その後、信長は三好と同盟を結び、元親に四国の一部を返却するように要求しました。元親は返却を拒否し、一瞬即発の状態でした。信長は、怒り、1582年に四国侵攻を決めていました。しかし、同年、本能寺の変が起こり、信長は明智光秀に討たれ、亡くなりました。信長の子供たちへの幼名。信長は、自分の子供たちの幼名に変わった名前をつけたことでも知られています。信長は20人以上子供がいたとされています。信長の子供の数は未だに不明な点も多く諸説ありますが、少なくとも20人はいたとされます。なお、戦国時代で正確な数が分かっている中で最も子供がいたのは、信長の父親の織田信秀。26人の子供がいたと言われています。信長の子供の数に関しては諸説ありますが、子供のうち男子には信長のつけた幼名は残っています。なお、幼名がなくなったのは明治時代です。戸籍制度で名前の変更ができなくなりました。名前が変わると税金の取り立てが難しくなるため、幼名が廃止されたとも言われています。また、戦国時代では原則的に、女性は生まれた時に付けられた名前を生涯、名乗りました。女性の幼名が見つかりにくいのもこのためです。
戦国時代だけではなく、幼名が廃止される明治時代までこの傾向は続きました。信長は、嫡男の信忠を奇妙丸と名付けました。理由は、生まれた時に奇妙な顔をしていたからだと伝わっています。次男の信雄は茶筅丸と名付けました。生まれた時にはすでに髪が程よく生えていて茶道具の茶筅に似ていたことから名付けられたと伝わっています。茶筅はお茶をかき混ぜる茶道具です。三男の信孝は3月7日に生まれたため三七と名付けました。ただし、記録上では4月4日が誕生日であり、3月7日で名付けた説は俗説と言われています。信長の四男の秀勝はお継ぎ丸と名付けました。後に秀吉の養子となり、羽柴秀勝と呼ばれる武将が3人いたことから、区別のためお継ぎ丸秀勝と呼ばれました。五男からはこちらの通りです。だんだんと適当になってきています。九男の信貞の幼名に至っては人間であったため、人という幼名をつけています。名前に人の文字を入れて名付ける人はいますが、人の一文字だけをお名前にする人間は古今東西を見ても信長くらいでしょう。信長の名付けた幼名は変わったものが多くあり、現代で言うとキラキラネームにも見えます。しかし、あくまでも幼名であり、元服時はまともな名前です。そもそもとして戦国時代は魔除けのために変わった珍しい名前をつけることは一般的でした。しかし、信長の場合、祈願や神などには頼らず、見たまま感じたままに名前をつけていた感性豊かな直感的な人物であったと感じることができます。その他、信長がつけたあだ名や名前。信長の親衛隊の赤穂衆の前田利家は、幼名が犬千代であったため、犬、森蘭丸も幼名からおらんというあだ名で信長から呼ばれていました。信長の親衛隊の赤穂衆にいた平野陣右衛門に対しては終わり弁で小さいという意味のちょっぽり、対馬に屋敷を構えていた小さい人であったために対馬小坊主と名付けたことで知られています。また現在の岐阜の名付け親は信長と一般的には言われています。しかし、実際に名付けたのは、右の坊主の沢庵であり、信長は沢庵が提案したいくつかの名前の候補から岐阜を選んだとされます。沢庵は、信長の教育係であった坊主で信長の名前を付けたのも沢庵と言われています。信長の名前の付け方は、戦国時代の武将たちの中でも得意なものでした。当時の戦国武将たちは、子供の名前に家の歴史や願望を込めることが多かったのに対し、信長は独自の発想で名付けていました。名前の付け方からも信長の柔軟な発想力と常識にとらわれない思考を表していると言えるでしょう。動画はここで終わります。信長に興味も持ってもらえたら嬉しく思います。ご視聴ありがとうございました。動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録をお願いします。